整体水信です。肌で押さえてるふくらはぎとか太ももを見たいというふうな動画のコメントがあったので、早速ね、モデルさんにお願いして撮影させてもらいます。声でちゃんと見てくださいね。よいしょ。よいしょ。太もものね、腹筋ひらめ筋っていうのがあるんですけども、このここの真ん中の筋です。でここの真ん中の筋を指でこういうふうに縦に筋肉の筋に沿って押さえていくんです。わかりますかね。こうこうこうじゃないです。こうだと筋肉に対して実は痛さがマシになるんです。これマシになるでしょ。痛くないでしょ。でもこうだと痛いんです。同じ力では。これあなたを攻略するために考え出した技ですからね。この真ん中の筋と内側の筋、ここの内側の筋は斜め45の方向に、ここにねコリコリしたのがあるんですが、これを逃がさず押さえて、逃がさないで、それで押さえ込む。これあなたを攻略するために考えた技だからね、本当に。こここうじゃ効かないんです。ほら物足らないでしょ。ね、物足らないでしょ。こうなんですよ。で内側のところは、足首をここ固定します。でなんでかって言ったら、骨盤がここがね上がってきて逃げようとするんです。だいたいこうやって逃げます。こうやって逃げるのを防ぐために足首ロックするとこれ動けなくなっちゃうんですよ。で押さえる場所は足首ロックをここでロックするとこう逃げれなくなりますから、逃げれないところをこう斜め45度で内側に押さえていくのが悶絶整体です。ここにねちょっとコリッとしたやつがあるんですけど、ちょっとまあ画像で分かりにくいかもしれませんが、これを逃がさないように内側に。本当にこの僕ふくらはぎをね攻略するためにね、あのこの方の足をね僕何回もやりました。反対側ね、反対側に行きます。お名前出せないからあれだけど、ここの真ん中の筋、ここの真ん中の筋、こういうふうにこうこう。当時ね、あの足がねこれブチブチ言ってたんですよ。昔リンパが溜まりすぎてね。20年間この足触ってます。内側ねこれね。ここ元だ、20年触ってるよこの足。あとこっち側こういう風にございます。でちょっとね太ももの方もね、撮影していきましょう。太ももなんですが、太ももなんですが、太ももの真ん中のところ、ここのところを肘で押さえて下に押さえます。これはね本当はこうの方がより効くんですが、難しすぎるのでさすがに、肘の場合はこういうふうに押さえてます。肘はこういうふうに押さえてます。こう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 で、指で押さえるときは、大体二頭筋と、まあ、あの半筋半膜筋があるんですけども、その真ん中の筋ここを指がこういう方向、こうでもないですよ、こうでもないです、こうです、こう。この足を克服するために考え出した方法です、本当に。当店に20年来られてる方ですからね。そうそう、こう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 、そう、あとここ内側、ここの筋、ここの筋もここにね、あここの、ね、ここの筋があるんですけども、ここの筋のところに指を沿わせて筋肉の方向に沿わせて押さえる。これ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 、本当この人攻略するために考えたんですよ僕。反対側も撮影しましょう。あ、ね、肘はちょっと抜きますけれども、指で手でするのはこう。
場所的にこっちからするのがいいので、ちょっとまあ撮影しにくいけどね、いいか。こうですね、こう、あ、じゃない、あっちからか、ごめんなさい。じゃあ違う、こっちだ、こっちだ、こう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 、あと内側はここね、よし、こうのが分かるかな、こんな感じで押さえていきます。このね、足の状態でよく分かったんじゃないかなと思います。本当にこの方の足を僕攻略するためにこの方法を考え出しました。20年の化粧です。女ですからね。はい、という形でね、普通に、触らさせてもらいました。ちょっと待ってよ。というのが悶絶整体の、太ももとふくらはぎの、生肌でさせてもらう感じでした。本当にこの方はね、20年間僕触ってて、この方を満足させるために今の方法を考えつきましたから、ぜひ、やってみてください。悶絶整体水野でした。